さあこの時間ザ・ゲストショーと題しまして、ゲストと一緒に笑いをお届けしていきたいと思います。本日のゲストはこの方々です。どうもネルソンズです。お願いします。お願いします。ネルソンズ1年ぶりぐらいですかね。はい、ありがとうございます、はい、3回目なんか3人の調子悪いんですか、体調。あ、僕がちょっと昨日までお休みしてまして、うん、え、そうなん、はい、うん、胃腸炎で、はい、ちょっと、はい、おじいちゃんちゃんねんか、おじいちゃんじゃないです、どうしてんの、はい、大変です。もう和田がいないと昨日も幕張サンステ、うん、はい、ありましたんで、うん、あの僕と騎士で、え、はい、はい、サンステやったの、サンステやりました。え、その出番で5分か10分やの、はい、5分ですね、5分です。それもやばいの。そうですね、もう一歩も動けない状態です。マジか。はい。いろいろあったもんな。マジです。関係ない。それのストレスが。ええ、それのストレスで。ストレス性の。違います。違います。仕事と私生活。はい。いや、大丈夫です。もう前向いてるんで。そう。いや、前向くやろうけども、大変だったもんね。いや、全然大丈夫ですよ。びっくりしたわ、突然ね。あ、そうですね。そんなこと言い出す。工場委員会でそれ言った時の、つよしさんの顔忘れられないですよ、ちょっとびっくりしたわ。ショックで。えっつって。いや本当に悲しい顔されてたんで、いや、なん遠いとこから通ってなんやってたらなく大変なって、いつも後ろ姿見ててんで俺。そうですね、打ち上げとかも行かへんねや、家遠いからとか思いながら背中見て、そうですね、帰ってました。もうこっち見てお疲れさんとか言わんでええから早く帰ったよな、思ってたから。終電も早かったです。そうやね、早かったな。みんなまだちょっと稽古してても、わだらけ先に帰る。そうやな、そういうのね。でもあの収録の時に、まあ離婚を発表した時に、あの喫煙所で、あれレイジさんが肩ポンってやってくれたのが、なんか印象的で。優しい。優しい経験者かな。あ、そうだ、あ、そうです。離婚のね。はい。だから、ものすごいしんどいのはよくわかります。あ、いや、そうですね。なんか、すっごい、こう、ぐっときましたね。なんか、何も喋らず、肩だけポンってやられたのが。優しい手だ。うわーって。優しい手だ。ね、なんか、安心するなと思って。辛いでしょ、なんで別れたんって聞かれるのが。そうですね。やっぱり理由も言えないんで、あんまり。そうか。ね、確かにね。相手もあることやから。そうですね。一般の方なんで。ね、離婚かと思いきや、岸君は子供がっていう。そうですね。すごい、息子が生まれた。おめでとうございます。ありがとうございます。ええ。本当に。だからネルソンズ的にはちょっとプラです。いやいや、マイナスよ。全然マイナスだから。完全プラよ、やっぱり。生まれてるんだよ。生まれたって。めちゃくちゃマイナスだから。めちゃくちゃいいことだから。全然。誕生日一緒なんですよ。そうなんですよ。そうなんですよ。そうなんですよ。騎士のところの息子さんが、もう息子でいいのか。息子です。息子さんと和田まんちゅうの誕生日が一緒。そうなんですよ。そんなことあります？すごいなぁ。そうなんですよ。すごいっすよね。このつながり。本当は21が予定日だったんですけど、1日だけ早まりました。早まって和田に合わせに行っちゃいました。すごいですよ。すごいね。ありますよね。いや、なんかあるね、どうも。本結婚、子供、誕生日が一緒。つながってくるけど。なんか、はい。なんすよ。キングオブコント4位。4位。4位。中途半端で。中途半端ですよ、4位。もう、行くと思ったけどな。今年は本当あると思ってた。いや、僕も今年本当ちょっともう本当優勝できると思ってたんで。難しいっすね、優勝するの。ほんまね。いやー、応援しててんけどな、テレビの前でな。いや、ありがとうございます、ほんとに。ありがとうございます。だから、ボーリングのネタがいいって言ってたよ。いや、もう、めちゃくちゃ前のネタなんですよ。強くしただけですよ、未だに言ってるの。ボーリングのネタがいいって。NHK の決勝でやって、2本目でやる予定だったのに、1本目終わりで、あの、清志郎が先に言っちゃうっていう。ネルソンズといえば、あの、ボーリングのネタが好きなんだけどな。ほら、ほら。な、ほら、ほら。NHK 決勝で。ほら、ほら、ほら。その後やるのにと思いながら、その後ボーリングのネタやって、最終決戦投票で、清志郎、俺らにあげなかった。どういうこと？話が違うよな。どういうことなの？好きなのに。めちゃやな、あの人。さすがやな、ほら。ああ、そっか。いや、でも、もちろん来年も、もちろん目指すんでしょ？もうやりますね。やりますよ、本当に。見たいわ、優勝して。青山ボール、ちょっと今。青山リーダーでしょ？いやいや、和田は出たくないって言ってたんで、今急に出たいって言われて。
なんかその人に合わせて言われて僕は、うん、僕は出るつもりなんですけど、いや、いいね、今は出るで。まだか。いや、自分すんなり言ってたじゃん。いや、全然、いや、もう出たくないって言ってて。出たないの。何よ、めんどくさなったんかいな。いやいや、違います。なんか、もう限界来たろうと思って。そんなことないや、早いわ。いや、なんか、いや、でも怖いんすよ、青山が。なんで？なんで？今年は出ないって言ってたんですよ。いや、そんなことで、それはだってお前いろいろあったからでしょ。だから僕のメンタル的に、今年はやめようって言ったんですよ。なるほど。うん、離婚した1週間後は準々決勝だったんですよ。うん。もう、で、ホテル暮らしなんですよ、僕は。で、ホテルから、会場とか行かなきゃいけないんですよ、準々決勝。ちょっともう今回だけはちょっと頼むから休ま、うん、あのもうなしにしてくれって言ったら、そんなもんですよ、そこの感じで来るんですよ、うん、もうめちゃくちゃ説得されて、うん、じゃあもう俺はもうやる気ないよって、うん、でネタ合わせも一回もせず、うん、で準々決勝本番始まって一回もうやる気もないです、もう、うん、そんなもう普通の感じで、うん、したら人生で一番受けたんですよ、うえーあ、すごい。いや、ええ話やん、それ。いや、いい話。結婚式の、あの、キングオブコントでやった、うん、あの、お嫁さん奪われるっていうネタだったんで、うんうん、正直、和田には演技してもらわずに、そこで立っといてもらえれば全然。そうか。ほやほや。そうかじゃないです。ほやほやほや。そうかじゃないです。だいぶ厚みが出た。だいぶ、ネタに厚みが出た。プラスになってるやん。いやいやいや。ネルソンズ的には。いや、全然ですよ。本当に。僕は今年はもう、いけるって思いましたよ、和田に聞いた時に。実際、いけたしやな、思いで。いや、優勝できてないんで。いや、でも4位ってすごいね。ごめんな、もう、よう聞くセリフやけど、4位ってすごいね。いや、そんな、いや、本当ですか。マジでそういうことやねんて。いや、いやでもびっくりしました、あんなウケるんだと思って。さすがやっぱそういうのはやっぱり青山リーダーとしてこう冷静にこう見てるわけ。見てるじゃん。いやいや、それはこの間無限大ホールで、うん、あの青山君に会うて、なんか確かリーダーって言ってたよな、無限大ホールで。そうですね、劇場の劇場の一応リーダーっていう、もう風紀的なことでしょ言うたら。いやどちらか清掃係みたいな、空き缶片付けたりすることが、その割には汚かったけどね。それ言おうと思ってんけど、言わん方がいいかなと思って。いやもうじゃあもうリーダーやったらもうちょっとって思ったんやけど、もう風紀委員っていう感じでもともとリーダーにその任命されたんですけど、やっぱもうみんな芸歴ももう10年超えてる劇場なんで、その僕が風紀委員としてその怒るとかっていう感じでもないんですよ。でも慕ってんのやろ後輩は。いやいや慕ってない。聞いたことない。誰も。そんなことないだろ。慕ってなかったリーダーなんかならねえ。いやいや、体育会系っていうだけです。元レスリング日本代表っていうだけで。違います、違います。だから仕事内容僕ら知らないですよ、本当に。はい。あ、何やってるこいつ何や、なんでリーダーやってるとか言って。違います、違います。めちゃくちゃいろいろやってるんですよ、僕、本当に。いや、人望あるんでしょ、普段。いや、全くない。青山のことを尊敬してる芸人さんは見たことない。後輩連れてバーベキューしたいとかそういうことは、いや、な聞いたことないです。後輩連れて少人数で飲み行くぐらいじゃないですか。もうやってるのは、そうやってる、やってます。それはみんなでもやってますから、飲み行くぐらいは。いや、青山さんね、あのネタなんですけどちょっと相談なんですけどみたいな、後輩から。いや、ないですね、そんな。いやいやいや、何でもあるんですね。ないないですね、聞いたことないです。陰口、陰口、みんな陰口、陰口言われ芸人。どういう会話か。僕いないとこで僕のトークすごいなんか受けるらしいんですよ。例えばどういうのが。何が。僕聞いてもないのに明日 NGK だとか、ちょっと仕事の、まあその僕の陰口エピソードすごいなんか受けてるって話聞くんですけど、僕がその場に行くと全然受けなくなるって。本人来たら。青山の、青山来るとちょっと後輩に緊張感欲しいんですよ。ちょっと森脇健児さんと一緒やん。その場に来たらウケへんやん。そうなんですか。そうなんですか。いない時の方がウケる。あ、そうね、話ね。行くとウケなくなるっておかしいですよ。こんなはずじゃなかったんですけど。めっちゃいいやつは、いいやつ。やめてそれ。いいやつ、まっすぐです。まっすぐではある。まっすぐではあるよね。まっすぐやったら好かれても良さそうな前やねんけど。いや、なんかね、なんかねって、お前それ気使ってしゃべんのやめろよ。リーダーね、そうなんだ。もう1年やってますから、リーダーは。長いことやってるよな。
そうです。今度はもうルミネのリーダーやな、ゆくり。ルミネのリーダーは。わかんないです、僕ルミネのリーダーやってたら。いや、やっぱそういう人いるから、一人や二人。絶対いるから。やっぱ昔やったらオール巨人さんとかね。そうそうそう。ハゲツの雰囲気。そう、雰囲気。うん。ほんま、確かほんまにせえね。で、各世代におるからや。あ、やっぱそうなんです。いや、僕じゃない。ちょっとだらしない後輩とかは、おお、お前それ違うやろ、みたいなことを直接言うわけや。心鬼にして、リーダーとしては。まあ、リーダーとしてはなんかあったら言いますけど。うん、ルミネで言う人はいないですよ。ほんま？いや、えんちゃんも言うても。え？うん。村上昌司さん。言わないです。わざわざ個室行って。個室でずっとドア閉まってるけど、みたいなこと。ちょっと、なるべく外もうちょっと出て、後輩と絡んでください。そうそう、そういうことを。あ、いいじゃん。いいね。いや、言えるわけないじゃないですか、そんなこと。大山さんのスリッパの音うるさい。ダメだよ。すよ。俺ルミネでも嫌われるじゃないですか。嫌われてはない慕われてはない。いじってくれてるんや。慕われたいだけです。嫌われてはない。嫌われてはないよな。怖さが入ってるけど大丈夫。大丈夫です。もうちょっと大丈夫です。もうちょい行けます。マジでほんま心配よ。岸君も喜んだでしょ。おじいちゃんが。お父さん好きですね。お父さんが。お父さん。いや、これみんな好きやで。みんな好きやで。さんまさんはじめ。なあ、お父さんですよ。お父さん。はい。いくつやったっけ。いくつ。88です。いやいや、お父さん。おじいちゃん。なんで笑ってんすか。俺のおばあちゃんの一個上なの。いや、俺お父さんの話してるから。お前おばあちゃんの話で入ってくんだ。いや、ほんまに喜んでるやろ。いや、どうなんですか、キングオブコントの話一切来なかったっすね。やっぱ、時間帯が遅いじゃないですか。いやいや、ゴールデン。ちょっと遅いじゃないですか。ゴールデンだから。いやいやいや。寝てんのかい。19時スタートの22時終わりはもう遅いっす。遅いの。お父さん無理。はい、無理ですよ。朝4時スタートぐらいにしてくんないとやっぱ、見れないっすね。いやでも孫はな、孫は喜んでると思います。年齢的にもひ孫ぐらいなんで。いや孫です。ひ孫です。年齢的にはね。そうですよ。大変どうですか、生まれて。いやでも全然、大変では、大変じゃ大変なんですけど、可愛いっすね、本当に。可愛いな。こんな人間と思わなかったです、僕が。あ、なるほど。はい、こんな子供のことを可愛いって。もうあのサイズのもので、僕今まで一番可愛いと思ってたのは柴犬なんですよ。いや、あのサイズの、やっぱ我が子って人変えるんすね。人変える。柴犬と比べても。気をつけてな、優しくなっちゃうから、性格。尖りが取れてまうから。はい、自分にですか。うん、あ、確かに。だからジュニアさんも子供生まれた時はロシア人のゴリゴリの喧嘩見てから仕事行った。古いったとそうだ。 YouTube でね、こうやって抱っこしてから行ったらなんかふわっとしますね。せやろ。そう、せよくないらしいよ、芸人としては。確かにそうっすね。うん、もうどうでもよくなる。なんかそう、幸せ、わかるわ。幸せだなって思う感じがあって。え、わかります。はい、冷や汗かきながら。そうです。いや、わかります、本当。でも今のうちにちゃんと愛しておいた方がいい。いつ会えなくなるかわかんない。そう、ごめんね、暗くなって。俺も退出しようかな。説得力あるわ。説得力がある。その通り。積極的にこういろいろ子育ても参加した方がいいってことやね。そうです。やっぱりもうちゃんと家帰って遊ばず子育てしといた方がいい。遊んでなかったじゃん。遊んでなかったのにな。何だろうな。一回も遊んだことない。ちゃんと家帰ってた。ちゃんと家帰ってた。早めに家帰ってましたよ。ゴミ出しとか全部やってた。風呂とか。ゴミね。うん。送り迎えとかやってた。送り迎えとかやってた。BS のね、イベントでやった時も、お疲れさん、ってああだこうだ言ってる時、まんじゅうすーとかやってるってたからね。打ち上げ行かずに。そうそうそう。あ、帰ってる帰ってる。はい。家がね、サイドも。ってだろう。なのにっていうこと。なのに。伝わらんかったかな。付き合いも犠牲にして。付き合いも犠牲しただろ。うん。ないな、ほんまに。すいません、ほんと。シュンとなる。シュンとなる。シュンとなったわ。これからもっと、だからもうちょっとしたらもっともっと可愛くなって。そうですね。喋り出したら。そうですね。喋ってほしいですね、早く。ああ、まあね。まだ、多分まだ目も見えてないですもんね。
1ヶ月ちょっとしか経ってないですから、首は座ってないもんね、やっぱり3ヶ月ぐらいなんで。確かにまだまだそうなんですね。あれがまた4ヶ月目ぐらいなんでね、和田まんじゅうね。そうですね、はい、ちょんと座りちょんと座って可愛いんですよ。自力ですか？自力で、朝起きたらパッて見たら座ってんの、うわ座ってる言うて。そう、成長が早いから。そうそう、うん、そうや、うん、もう見れないけどそれ助かるじゃないか見ろ、やめろ、俺だって言いたくないわそれ言うからじゃん。もう帰ろうかなそこまで言ってねえじゃん、俺らも何も言ってねえ、もう帰ろうかな、何も言ってないじゃん。見れないけど、なんで5年間は見たわけだから。え？5年間は育ってた。5年間は育ってた、うん、5年間はとか言うだから5歳からその先はもう分かれへんねんね、これから。そうですね、まあでも会えるからね。会えない、別に。そう、会えるんだ。会えないことはない、会えないことはないって。うん、会えできるからね。はい、ね、細かいこと聞きたいけどね、体も今体調悪いから。いや全然大丈夫です聞いてください。あ、そうか、やみ上がりで来るような番組ちゃうんだよ、ね、確かにそうですね。確かにとか言うな。あ、そうですね。はい、ほんまにね。そうそうそう、いやいやな、はい、ごめんなさい、なんか俺のせいかな。いや俺のせいやないけど、一瞬みんなうって考えてる。ごめんなさい、本当に。そうっす、なんか我が身というか、明日はちょっと、うん、一発ギャグやっていいですか？え？大丈夫？大丈夫？なんかちょっと明るくしたいんで。でも確か3日くらい今ずっと家いたんで、あ、そうですね、はい、ここで一回ゲインスイッチバーンと、ちょっと空気悪くなってるんで。ああ、はい、行きますよ、はい、うん、フリースローゲーム、うん、ネッシー、ラジオだよ、ラジオだよ、まあ、そっか動きで見せるやつやってるな音楽かごめんなさい、ネルソンズにお付き合い願います。さあ、引き続きネルソンズでございます。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さっきギャグしてからよりそまた油汗がちょっと止まんないですね。大丈夫、大丈夫、全然行ってよ、全然大丈夫です、はい、拭いて拭いて、あ、ありがとうございます、すいません、そうそう、もう拭いてください、はい、いやいやいや、青山はどうね、ま、青山はまだ独身だ。僕まだ独身ですね、はい、彼女は、彼女いますもん、うん、結構割と長い彼女がいるんですけど、どれぐらい付き合ってもう 10年ぐらい付き合ってます。長っ、長いですよね、長いですよ、ちょっと全然結婚しないですよ全然、いやいや違う、お前が言うね、いやいや、これマウント取ってくるんですよ、本当に。マウント取ってない、結婚した時も、うん、これなんか俺は結婚したのにこいつは結婚してないみたいなマウント取って、あ、取ってくる、うん、すごい、一回プロポーズしてんですよ。おえ、うん、何年も、お前何でもかんでも言うなよ、お前、お前も言うだろお前こ何でもかんでも言うなよ、お前、最近なんかダダ漏れなんですよ、僕の個人情報は。だからいやいや、それはリーダーの個人情報大丈夫。いや、どうぞどうぞ。結婚したら一回プロポーズしてるんです、3年前に、うん、はいはい、もう3年前初めてキングオブコント決勝行った時、2019年、うん、19年、うん、でもそっからなんかずっとダラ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 してる。もっと前ですね、プロポーズしたら。でも多分もっと前から、はあ、プロポーズしてどうなったのそれは。うん、いやでも結局あのいろいろややこしい話になるんですけど、うん、全部いいな、子供がいるんですよ、うん、僕の子供ではないんですけど、あの、うん、相手のね、相手の子供がいまして、そういうのもあってちょっとまあその学校の関係とか向こうの家の事情とかで、ね、何歳なんだっけ子供。え、12歳。おっきい、おっきいね。おっきいね。お前そのボケみたいに言わすなよ。岸のお父さんの感じで言わすなよ。お前。岸のお父さんの感じで。全然違う。全然違う。岸が一番びっくりしてんねんから。これ全然笑うとこちゃうけど。全然笑うとこじゃないです。我々の世界だけでしょ。僕も結婚したら一番でかいですもん、子供。大きいな。ないねんけどもな。大きくなりましたよ。初めて会った時2歳だったんですもん。いや、そりゃそうやけど、何やろうな、何がおかしいやろ。お前やろ。何がおかしいんだろう。でももちろんその彼女のその前言ったお子さんとも いろいろやっぱコミュニケーションとか、ね、もう全然普通に仲良くやってて、ね、はい、なんか一緒に遊んだりとかするわけ。一緒に遊んだりはしてますね。うん、そう。いや、昔は、うん、なんか多分僕のことを多分、うん、そのお父さんになるであろう、うん、っていうかなんかちょっと気を使って、うん、ちっちゃい頃はなんか、うん、まあただなんかいる人だなってなってたんですけど、うん、はい、うん、大きくなってくると、うん、いつ結婚するのって。おーおーおーおおすごい。いつなったらママと結婚するのって来てるやん。そしたらいいやな。で、うん、で、なんていうの。え、うん、いつ結婚するのって。
それもうな、喫茶店で喋るみたいな感じで喋るよ。いや、言ってるんで、ずっと。でもね、まあまあ、ダイニングが伺ってますね。まあ、その、子供の進学とかもいろいろあるんで。あるけどな。まあ、ちょっと家もちょっと遠いところなんで。家遠いとこない。まあ、そんな、東京は東京ですけど。いやね、一応リーダーとしてそこはな、しっかりしたとこをこうはっきりしたとこを見せて、うん、後輩にもな見せてあげたら、そうそう、さすがですね。でも、まあ、今の時代その席入れるとか入れないとかそういう時代ではないですからね。お前さあれそういうこいつそういうのが、いや、そんなことじゃないよ、はい、いやいや、ちゃんと しっかりしないと、うん、はい、誰がじめん、誰がじめんつけない、俺が誰に言うてんねん全然お前に言われても響かない。だからお前に言われたら結婚したくないって思っちゃう。おい、そんなこと、結婚はいいもんだよ。あ、そうね。それでもちゃんと付き合いが続いててってすごい。はい、ね、ほんまに。まあちょっとタイミングを変えつつ、まあ焦らずといった感じで、ね、仲いいのは仲いいもんね。ああ、もう仲いいです。はい。いいね。はい。いいやん、だからもうネルソンズなんてもう全然もう今になっちゃもう稼いでるやろ、うん、前最初に持った時と比べたら。そうですね。の最初、はい、全然いけるやろ、もうそんな今、うん、そうですね、うん、あの、まあ、うん、そう、まあそうなん、そうですね。何どうしたどうした、いや、だから前は、うん、その家族のためにとかで頑張れたんですけど、うん、今何のために頑張ったらいいかっていうのは結構わからなくて何のためにっては、生きていくために、まあ、でまあ、そうなんですけど、自分のために頑張ればいいんじゃないの。お笑いが好きやったら頑張れるというか、頑張るも頑張らんももうやりたいってのはあるやろ、仕事。まあそうですね、うん、はい、全然そんな、確かにそんなん、ちゃんとそんなの、はい、悲しいこと言わんとやね。そうですね、頑張ります。いいメール紹介して、ちょっと、はい、はい、港区ラジオネームカズピーさん、和田まんじゅうさん、工場委員会で話題になった例の女性とは。いや、それもいけず、いや、ラジオでも、ラジオでも、いや、だって番組で、それ本当ですか、メールそれ本当、ほんまにオンエアされたんだ、あれ。オンエアしたんやね、ほんまね、見てるということで。いや、まあそうですね、うん、まあ、気になってる女性がいまして。それどういう女性ですか。そう、ファンの方まあまあまあ、いかがなのね、ほんと一番辛い時に寄り添ってくれた、支えてくれた。いや、ファンだから寄り添ってくれた。いやいや、そのお客さんだから出待ちで。いや違う違う、出待ち最前列に座ってたもんな、うん、辛い時そばにいてくれたじゃないの。そう、寄り添って、寄り添うよ、それはファンよ、うん、ずっと来てんのよ、前から、うん、まあちょっと進展がありました。え、うん、お、はい、一緒に住むだ住まんだみたいな話。あ、まだ一緒には住んでないんですけど、うんうん、住みたいなとも思ってますし、荷物が置いてあるかなんか言ってたし、ね、あ、そうですね、うん、ちょっと向こうも、うん、あの彼氏に振られたばっかりで、うん、行く家がないっていうので、うん、今僕の家に荷物を置いてる状態、うん、荷物置いてる、はい、住んではないってこと、ね、住んではないです、うん、あ、それレンタルルームみたいな形になってるわけね。あ、そうですね、まあ、いい言い方すれば、うん、言い方する、ね、はい、こういう言い方すれば、はい、で、うん、はい、それどうなんよ、うん、あの岸も青山もそれについてはどうなんよ、うん、心配メンバーとしてね、心配ですよ、うん、え、大丈夫です、それは。まあ僕は別に大ね、うん、いいな、いいとは思うんですけど、うん、この前違う番組でこれ話してたんですよ、うんうん、そしたら梅沢富美男さんに怒られてました。ひな壇の一番前に梅沢富美男さん座って、その後ろに和田が座ってて、ファンのことちょっと好きなんですよみたいなこと言ったら、もう収録関係なしで後ろ向いて、ファンはダメだぞお前。ダメだぞ。いや、ダメだ。回ってて、そうなるから、もう関係なしに怒られたから俺も。もうオフの感じで。僕は別にいいんじゃないかなって思ったんですけど。なしで人として好きなんで。うん、まあそれはもうしょうがない。まあはい、それはしょうがない。何もたもしょうがない。はい。まあ、早くだから、まあ、幸せになってほしいっていうのはあるやんか、うん、ほら身近な先輩としては、まあまあまあ、うん、その、うん、あのあとすぐまた2週間後工場委員会呼ばれて、うんうん、僕らが工場ゲストで、うんうんうん、一部指示を喋ってるって聞いてほしいです、うんうん、見てほしい。あ、そう、中川家さんおられなかったんで、あの、はい、次の、はい、次の収録の時ね、はい、ちょっと、はい、まあ、その一発目の時もちょっとネットでなんか叩かれたんですよ。ファン行くとかないわみたいな。ああ、なるほど、うんうん、はい、うん、でなんか記事ね、あのニュースになるじゃないですか、うん、の記事ね、なんかファンに手出して
離婚したみたいな感じの書かれ方してて、あそれだけは違うから違うね、はい、いろいろね、ごちゃの言うとか、はい、それで誤解ないようです、はい、また赤裸々に次の工場委員会で語ってます、ね、語ってます、全部語ってます、心配やわ、だからまあ青山君は青山君でも今様子見てるそうですね、はい、まあ和田萬司は一件落着とまでいかないけど、そうですね、一旦落ち着いた感じ、うん、はい、岸君は、うん、大丈夫やね、大丈夫です僕は、はい、息子生まれて、うん、本当にちょっと、うん、ダークな YouTube 見てから仕事行くようにします、はい、はい、大丈夫です、心配な岸君もね、いや何もないですよ、ね、離婚です離婚ですわとか、いや離婚大丈夫、離婚仲良くやってます本当に、ね、はい、和田も仲良くやってたんだけどね、やめろ、うん、すごい仲良かったで、何が起こるか分かんないもんですね、いや、まだな、仲いいのは知ってたんよ、はい、まあまあ一応か、まあ、会ったことないですけど、まあ楽しそうにしてたなと思うんで、はい、まあ僕も慎重に、うん、はい、考えていきたいと思います、和田を見て、まあ、いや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 いいってなんですかいいってなんですかな、いやプライベートはいろいろあるけど、ネルソンズとしてはすごくいいやん、深みが出たやん、そう、深み、ね、出ました、出てると思う、本当ですか、うん、そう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 、なんか、うん、ずっと気使われてる感じしますけど、いや気を使ってへんよ、だって、うん、本当ですか、気使ってたらあんなさっきの青山の話笑えへんやろみたいな、で世間いっぱいって深刻な問題やもんな、ね、ほんまに12歳よ、12歳もうすぐ NSC とか入れますよまだ入れて、入りたいって言ったらまだ入れる、そこを広げるというちょっと話題変えましょう、この方島根小生がさん、神奈川県、相席スタートの山添さんがネルソンズのラジオを聞くとよく寝れると言ってましたが、本当ですよ、一体どんなラジオなんですか、へー、 YouTube で毎週金曜日、まあ、金曜日じゃないですよ、僕は、あ、日曜日、はい、まあ週末に上げてるんですけど、本当になんか、うん、ぐっすり寝れるらしくて、いや、ええことなんじゃないの、ね、落語なんかでもいいことですか、名人の落語を聞きながら、名人やったらよく寝れるとか、下手くそやったら寝られんとか、あるらしい、あ、そうなんですか、そういう生きる、最後まで聞いたことないってことです、つまり山添はそういう意味で言ってないです、はいはい、そういう意味じゃなくて、はい、コメントとかでも、うん、今日も最後まで聞けなかったっていうコメントいや心地がいいんじゃないの3人の、そう、まあいい言い方すればそうですけど、あと僕ら3人で撮ってるんで、うん、あのちょっと揉めることあるんですよ、うん、揉めることがあって、だいたいラジオの後半で、うん、結構声張り上げて揉めることがあって、うん、だから途中で寝ちゃうんですけど、最後の最後俺らの大声で起きちゃうっていう俺ら喧嘩で起きて、え、なんで喧嘩してんのって誰も気づかずに理由は分かんないけど、なるほどなるほど、はあ、そうです、次いいですか、はい、ラジオネームフラフラフランシスコさん、和田さんが今のように有名になる前に道を歩いていたら後ろから訳もなく担いでたカバンを蹴られたというのは本当ですか、あ、違う、ちょっと話が違って、あ、何、電車のリュックさんと電車乗ったんですよ、うんうん、酔っ払いのギャル2人が入ってきて、酔っ払いのギャル、そのギャルが着てたコートを俺のカバンにかけてきた、うん、蹴られるようにやばい、はい、でパターンって落ちて、そのコートがで、またギャルが拾ってまたかけてきたんですよ、でパターンって落ちて3回目落ちた時に、かかんねえじゃねえかよって頭をパーンと叩かれたやばいです、それもう俺もう人見知りなんで、いやいや、そういうの言えないですよ、言えないです、いや言えないです、で周りの座ってる人も見てるんですよ、うん、だから俺もう一発目かけられた時に汗がすっごい出てきて緊張しました、はい、で三発目あの一発目バーンと叩かれた時にその汗かいてるから汗がプシャーってこうってもう気まずくなって、俺降りたくない駅で降りて、言えるやろ、いや言われするんすかって、いや、いや人見知りで関係られてって思って言うで普通これ最後にこれ金なんだけど、タイガーステップさん、山梨県の方、岸さんの腰のタトゥーはもう消えましたね、もうほとんどない、何それ、知らないですよ、え、知らんよ、何この話、俺なんかボケで送ってきたんかな思うんだけど、岸ボケじゃない、タトゥーが入ってるとは、うせやん、はい、何の、もう本当ね、もうない、消えじゃないですよ、はい、本当に消えてる、はい、ほとんど気がちょっと一回じゃあちょっとそんなん入れてたん、はい、全然イメージちゃうな、ちょっと今も分かりづらいですけど、あ、ほんまや、
でもこれここ、はい、消えかかってるのはどういうこと？これレーザー治療で、うん、ああああああ本当入ってたんですよ。ちょっと、はいはい、どんな 何を入れてたの、うん、何のマークを、うん、混合力士道が入ってましたちょっと待ってお前いや、ね、これでもまだ消えてるからまだ計画あのもうちょっとしかないからわかんないですけどめちゃくちゃ下手くそだったんですよ力士道しかも混合力士道ってあの、うん、言ったら背中にバンって入ってそうじゃないですか、うん、あの女の子が腰にあの花入れるみたいな感じでこのサイズのそんなことない腰でえいくらって言うの腰に何歳の時入れたんだっけ19歳の時に入れいくらで入れたんだっけ2万5000円で入れました、ね、安そ、はい、どこであの、うん、団地の一室でやばい堀市1年目みたいな人にやばい入れてもらいましたで2万5000円で入れて全部消すのに、うん、25万かかる変なんだよこれは知らなかった。そうっすね、はい、そうなんですよ。麻酔を、はい、麻酔代がもったいないって麻酔代をケチるんですよ。いやこれは本当にあのなんか、うん、その病院で、うんまあ、1回レーザー治療するのに、まあ、5万円でいいですって、うん、これも結構安くしてもらって5万円でいいですって言われて、はいざ、はい、行ったら、うんうん、あの麻酔どうし代かかりますけどどうします、うん、って言われて、うん、あいくらですかって言ったら、うんうん、8000円って言われたんですよ、うんうん、いや5万でできるって言ってたのに、うん、プラス8000円取るんかと思って、うんじゃあ麻酔なしでいいですって、タオル噛んでよだれ垂らしながらやってる。気づかないですこいつ。本当に。いや本当に。マジで怖くないですか。女の先生笑ってました。大丈夫です。いや、いや違うなの。そういうことじゃなくて。19歳の時に入れた心境とかさ、うん、今の風貌を考えたらさ。怖いですよね。怖い。怖くないですか。でお父さんが88です。関係ないです。関係ない。めちゃくちゃ怖いですよ。お父さん関係ないんで。大丈夫。びっくりした最後の最後に。怖がらないでください。大丈夫。優しい騎士やね。優しいです。大丈夫やろ、はい、ほんまに。でもいいバランスがなんか取れてるよね。まあね、確かに。なんかぐちゃぐちゃ感じますけど。告知ありますか。あ、告知。あ、先ほど言いましたけど、あの YouTube で、はい、コントを上げたり、はい、あと毎週ラジオ、ラジオ、はい、ネルソンのカスタムラジオっていうのを自分らであの、はい、手作りラジオやってますので、はいはいはい、ぜひそちらもよろしくお願いします。本日のゲスト、ネルソンズの3人でした。ありがとうございました。ありがとうございました。